Tokyo is hosting the Olympics in 2021, welcoming 11,000 athletes from around the world. This includes more than 140 publicly out LGBTQ athletes and its first transgender Olympian. As more people in the sports world come out, it's prompted queer athletes in Japan to use the games as a platform for change. LGBT だけじゃなくて、本当にいろんな人たちが、みんなが暮らしやすい社会っていうのを伝えていけたらなって思います。知識をやっぱ持ってない方々が多くって、こう差別だったり知らない間にしちゃってる方々は多分多いと思うんですね。ってなると、やっぱりこう隠さなきゃいけないっていう環境がやっぱり自然とできちゃうので。As Japan embraces the Olympics and its spirit of diversity, an LGBTQ community space, Tokyo Pride House, was launched in October 2020 to promote awareness about sexual diversity in Japan. 実はスポーツ分野というのがファイナルフロンティアと呼ばれていて、まあ、一番 LGBTQ に対して差別偏見が強い場所と言われています。もともとスポーツと LGBTQ が起点になっているプライドハウスなので、今年の大会ですね、 LGBTQ のアスリートからのメッセージを届けていったりとか、もしくはトランスジェンダーの選手がオリンピックで初めて公表して参加する大会でもありますので、なかなかさまざまな議論を呼んでいる今現在ですので、正しい知識とか事実に基づいたものを発信していこうということを考えています。Despite these Olympic milestones for the LGBTQ community, Japan will not have any queer national athletes competing at the Games. Former national fencer Fumino Sugiyama transitioned only after retiring as a professional athlete, fearing backlash from the public and his team. 情報がないということが一番かと思います。まあ、とにかく悪意を持って LGBTQ の人を懲らしめてやろうと思っている人は多分ほとんどいないんじゃないかな。ただ知らない。知らないからわからない。で、身近にいるというふうに感じたこともない。僕自身は、まあ、自分も現役時代には言えなかった。で、それはなぜかというと、まずそのトランスジェンダーである自分が競技を続けられるって考えたことがなかったんですよね。自分らしくありたい、まあ、いわゆる男性らしくありたいと思うと女性の選手として出れないので、まあ、女性の選手で出たいわけじゃないけど出れる場所がない。だから自分らしくありたいと思うと競技人生はないし、まあ、競技を選ぶと自分らしさは捨てるしかない。その二者択一だったわけですよ。本当に活躍するアスリートというのは、まあ、自分だけでやってきたなんて思う人はまずいないですよね。本当にいろんな人に応援してもらっていろんな人の支えがあるから今があるんだ。でも自分がそんなマイノリティであるというふうに社会から認められない存在であるというふうに言ってしまっては、今まで応援してくれた人たちを裏切ってしまうんじゃないかとか、理解がなければ離れていってしまうんじゃないか、そういう不安があったりとか、もし自分がその協会でそのセクシャルマイノリティであるということが理解されなかったら代表選手に選ばれなくなっちゃうんじゃないかとか、チームスポーツだったら、ね、チームに理解がなかったらパスが回ってこなくなるんじゃないかとか、まあ、そういった不安が常にあると。特にですね、これは多分スポーツ界に限らずなんですけど、まあ、日本の、まあ、一番の LGBTQ の課題はロールモデルがいないと。でも日本社会においては LGBTQ であるということをオープンにしながら社会生活を送っている大人ってほとんど目に見えないんです。なので自分がどうやって大人になっていいのかって未来が描けない。僕自身もそうでした。自分が女性としての人生って全く想像がつかなかったですし、まあ、かといって男性として暮らしていくっていう選択肢があることも知らなかったので、だから自分はまあ大人になれないんじゃないかなと、大人になる前には死んじゃうんじゃないか、まあ、じゃあどうせ死ぬんなら早く死にたいな、まあ、そんなことばかりを考える学生時代だったんですね。まあ、そのスポーツ界、特にこう強いものが評価されるようなところで自分がマイノリティであるというか、そういったことは絶対言えないなと、まあ、それは自分の弱みであり人には見せちゃいけないことなんだと、まあ、自分がいけない人なんだっていうふうにすごく思っていたっていうことがありますね。その生かされていないポテンシャルがあるとか、本当にそういったことを知るだけで改善できることいっぱいあると思うんですよね。だからちゃんとこの機会にしっかりと知って前に進めていくっていうことが大事なんじゃないかなっていうふうに思ってます。ナショナルラグビーチームプレイヤーアイリ・ムラカミ decided to come out publicly earlier this year with support from Pride House Tokyo.
私東京プライドハウスのアスリート発信部って部門の方からツイッターフォローしていただいて、ツイッターで拾ってもらって、でそこでカミングアウトする機会をいただいたので、こうやってメディアに出させていただくのは本当プライドハウスの方々が私を見つけてくれたというか、私が知らなかった情報も教えてくれたり、自分の気持ちもこう共感してくれたり、なんか本当に何だろうな、当事者としてはもうとってもあったかい場所。カミングアウトするアスリートは少ないかということなんですけど、メディアに出てる方々は本当に少数だと思います。で、日本は特に言えるような環境が多分まだ整ってないと思うので、やっぱり自分が大切にしている人と結婚したいし、それを見せたいっていうのもありますし、同性婚も法制化してほしいし、あとはその自分が高校時代にちょっと差別を、まあ、あの時差別だったなって今思えばっていう感じなんですけど、かなりその時は結構苦しんだんですけど、その自分が誰かと付き合ってるってことに対して、同じチームの人だったので、本当にそれが事実であればやめますみたいな風に言われたりとか、まあ、あともそうですね、母親も一緒に、まあ、自分の性的指向で、それが原因でちょっと仲間外れにされちゃったりとか、かなり家族で本当に何だろうな、辛い思いをしてしまったなっていう経験があります。チームのメンバーにカミングアウトした理由は、その心の安全だったりっていうのをしっかり感じられるようなチームメイトだし、自分らしくいていいんだなって思うと本当に気が楽になるし。チームメートたちは、まあ、見たから、まあ、分かってたと思うし、まあ、噂だってあっただろうしみたいな感じもあったけど、でもそんなにカミングアウトしようと思って言ったんではなくて、自然な会話の中でポンって言ったみたいな感じですね。あ、カミングアウトしてなかったんだっていうような、あ、そっかっていう、別にそのカミングアウトっていうことにすごい何だろうな、すごいとかっていう感じもないし、もう自然と受け入れるっていう感じでした。うちのチームは多様性ですかね。公にその SNS とかを通して表にっていうのは珍しいんですかね。でも特にそのチームの中で何か変わったりとかっていうことはなく、普通に普段通り普通に一人の人としていつものチームメートとして関わるっていう風な感じなので、変化はないです。Acceptance towards LGBTQ people is low in Japan. According to a study by the Organization for Economic Cooperation and Development, Japan is ranked the second worst among its members in terms of basic legal protection for LGBTQ people.There is no anti-discrimination law, and same-sex marriage is not legal. However, athletes like Murakami are hoping the Olympics can create momentum for change. 知識をやっぱ持ってない方々が多くて、こう差別だったり知らない間にしちゃってる方々は多分多いと思うんですね。ってなると、やっぱりこう隠さなきゃいけないっていう環境がやっぱり自然とできちゃうので、何十年前から比べて、日本はどう LGBT に変わったかっていうと、まあ、まだまだだけど LGBT 法案を入れてくださいとか、今すごくこう LGBT の方々が訴えてるんですけど、そういった訴えも前だったら、なかったけど、そういう訴えもできるようになったり、同性婚の裁判できるようになったし、表に出られるような環境がやっぱ作られてるなっていうのはすごく感じてて、理解はすごく深まってると思います。オリンピックの力によって LGBT にいいなんか風が吹くとは思いますし、多様性に富んだ日本になってくれると思います。期待してます。For former athlete Sugiyama, legislation recognizing the rights of the LGBTQ community
is crucial for change. いわゆる手術をして生殖機能を取り除くと、まあ、いったこともですね、まあ、もちろんその自らの体の違和感、強い違和感から手術を望む当事者は別にいいと思うんですね。ただみんながみんなトランスジェンダーが手術するわけではないので、でもその手術をしなければその社会的に認めないよ、まあ、こういった今制度になっているっていうのはすごく大きな問題だというふうに思います。で僕自身も、まあ、いわゆる ID がすべて女性、フィメールという表記になっているから本当に社会生活のさまざまなところで引っかかってしまうんですね。なので、まあ、例えば昨日もあの選挙都議選があって投票に行ったんですけど、まず受付でピッてやると女性って出てきちゃうので必ず受付で引っかかるわけですよ。あれってこれ間違いじゃないですか。 LGBTQ って言ったっていろんな当事者がいますし、トランスジェンダーって一言で言ったっていろんな当事者がいるわけですよね。でそれをすごく雑な括りでもう0か100かみたいな話ではなくて、やっぱりいろんな人がいる、そういった人たちにいろんな選択肢がまあ増えていくっていうことは豊かな社会だよねということをもう少し、進めていく必要があるんじゃないかなっていうふうに思いますよね。まあ、ここはねしっかりと、まあ、まさにこういった場所ができたからこそですね、しっかりとした情報をね発信することによってそういった間違えた認識というのを変えていきたいと思います。ちゃんとこうリアルに知ってもらう場所ができたっていうのはすごく大きなことだと思いますし、また橋本聖子会長がねここに訪れてくださったりとか、 LGBTQ であるということが、競技者として、まあ、スポーツ界においてマイナスではない社会にしていきますので、まあ、一緒にこういったことを変えていければなというふうに思っています。今回、まあ、世界で初めてトランスジェンダーの選手がオリンピックに、まあ、公式に出場されるということが決まったということで、まあ、いろんな賛否が起きているんですけれども、さらにオリンピックっていうのはやっぱりスポーツを通じた世界平和っていうのを目指してやっているのがやっぱりオリンピックなので、まあ、本当にメダルの色以上に大事なことがたくさんあると思うんですよ。まあ、だからこそ今回のような議論を単にテストステロン値がね高くてずるいとかっていう本当に狭い議論ではなくて、本当にそういった社会の課題とかいろんなことに目を向けて、でもだからこそこの東京大会で何を得れるのか、ここから何をスタートしてより良い社会につなげていけるのか、まあ、そういった議論っていうのをしっかりとしていくっていうのは今回の価値につながるんじゃないかなというふうに思っています。